どうも皆さんこんにちは。文学ラジオ空飛び猫たちです。この番組はいろんな人に読んでもらいたい、いろんな人と語りたい文学作品を紹介しようコンセプトに、文学と猫が好きな2人がゆるくトークするポッドキャストです。お相手は私、小説が好きの会の大地と羊をめぐるカフェの三重の2人でお送りします。文学のプロではない2人ですが、東京と京都をつないでお互いに好きな作品をそれぞれの視点で紹介していく番組です。番組始める前にですね、ちょっとお知らせとお願いがございます。今回もですね、今年もと言っていいのかな、来年また第4回ジャパンポッドキャストアワーズがありまして、現在ですね、来年2023年1月20日までですね、リスナーズチョイスの投票が募集しております。こちらぜひですね、我々文学ラジオ空飛び猫たちに一票いただけたら大変ありがたいので、何卒よろしくお願いします。はい、このリスナーズチョイスに選ばれたらなかなか難しいと思ってるんですけど、まあでも1票でも入るとジャパンポッドキャストアワーズの方々にきっと意識してもらえると思うので、1票でも多くいただけたらなと思っております。今年はポッドキャストアワード4回目なんですけども、文学ラジオで募集するのが3回目なんですよね。そうですね、うん、なんか3度目の正直で、今年は何か選ばれるのかどうなのか、ね、まあ、ちょっと頑張ってみましょう、うん、っていうところなので、ぜひ応援よろしくお願いします。じゃあ行きますか今回。そうですね、はい、では今回紹介するのは小川陽子さんのひそやかな結晶になります。講談社文庫から1999年に出ていまして、で文庫の新装版というのが2020年に出たばかりのものがありますので、比較的新しい表紙で今お店には並んで販売されている本になります。で元々の単行本自体は1994年に刊行されていて、まあ、今からもう25年以上前の本になりますね。うんうん、やばいね。この本が25年前っていうのがちょっと衝撃力が高すぎるんじゃないですか。そうですよね、本当に。でですね、なんか映画化の予定もあるんですよね。なんかAmazon スタジオがなんか作るっていうのがね、なんか2020年の記事で出ていてですね。でね、ちょうどその、そうですね。そうそう。まあ、それ、まあ、ハリウッドで映画化になるみたいなんですけども、まあ、それがね、なんでかっていうと、2019年に全米図書賞っていうのを最終候補になっていて、まあ、2020年にブッカー賞で最終候補になっていてというですね、うん、まあ、その英訳された本が、もう世界的な賞のね、もう最終選考に残ったっていう、そういう意味で、今回の、ひそやかな結晶っていうのは、実はね、ものすごくすごい、小説なんですよね。うん。うん、そうですね、映画がですね、監督はですね、結構前の映画なんですけど、エターナルサンシャインっていうジムキャリー主演でやってた、私結構好きだった映画なんですけど、の監督の、チャーリー・カフマンが、あ、脚本か、脚本がチャーリー・カフマンで、監督がリード・モラーの監督で、次女の物語ハンドメイズ・テイルを書いた、あ、書いてないや、撮った人ですね。結構タッグとしてはすごそうで、なんで映画多分完成度高そうだなと思ってます。それとあと2018年には石原さとみさん主演で舞台化もされていたみたいで、これどっちかっていうと舞台の方が俺見たかったな。あうん、これ舞台化したらすごそうと思った、うん、ラストシーンとかね、うん、そうですね、小屋の表現とかね、うん、確かに舞台で、うん、そうラストシーンとかどう表現するんだろうってちょっと思いました、ね、あとちょっとストーリー振り返ると、消失が進んでいくたびにね、どういうこう見せ方をするのかとかね、うん、多分舞台だと結構いろいろ難しいと思うから、そこのアイディアはすごく見たいなと思いました、うんうん、そうですよね、うん、あとは、まあ、今回なぜこのひそやかな結晶を取り上げたかというと、うん、この前ですね、このラジオ本紹介100回を記念した番外編を配信していたんですけども、まあ、その際にリスナーの方からお便りであったりリクエストを募っていたんですけども、うん、まあ、そのリクエストの中で小川陽子さん、ひそやかな結晶を取り上げていただきたいというですね、声をいただきまして、でちょうど我々もですね、小川陽子さんはちょっといつか紹介したいなと、まあ、ただどの本にしようかなというのを決めあぐねていたんですけども、まあ、これはもうちょうどいいなというところで、うん、まあ、今回紹介するということになりました。で、あと他にリクエストでは多和田陽子さんとかもらってたんで、まあ、そのお持ち多和田陽子さんもやりますんで、お楽しみにしていただければなと思います。じゃあこのひそやかな結晶なんですけど、まあ、ちょっと作品紹介入る前にどんな印象を持ったかなっていうのだけちょっと話させてもらうと、とにかくこれ読み始めた時から空気感がすごく良くて、なんかすごく静かな小説なんだなと思わせておいて、で結構不穏な空気みたいのが徐々に入ってきて、かなり世界観っていうのがだいぶ作られてるので、そこに惹かれましたね。で
ちょっとラジオでも本当一番最初の方に紹介したリチャード・ブローディガンのスイカ島の日々という作品があるんですけど、それを思い出しました。なんか同じようになんか終わりに向かっていく感覚っていうのが読んでるとあって、これはすごいなと思いましたね。で、本当これ25年前の作品なのかと思えるくらいですね、全然色褪せなくて、本当これは今後どの時代でもおそらく新鮮に読める作品なのではないかなと思いました。こう自分はやられましたね。ああ、すごいなんか世界観がいいですよね。僕も読んでいるとすごいもう淡い世界観だなってと思って、うんうんうん、ちょっと表現しづらいんですけど、で、すごく溶けていくような小説なんですよね、うんうんうん、このなんか世界自体がね、だんだんとね、もうぼやけていくような、溶けていくような、なんかそんな感覚になるもんで、うんうんうん、あと、秘密警察とか、記憶狩りとかですね、なんか不気味で、ちょっと、まあ、暗そうな言葉が出てくるんですけども、なんか小川洋子さんってね、こういう、不気味なものを書いたりするのがすごい上手いなと思っていて、なんかその、小川洋子さんの、なんか持ってる、そういう特徴も、この小説にはよく現れてるなっていうのは、うんと思いましたし、うん、あとは、大地さんが色褪せてないという、ね、25年前の作品だけどというところで、一応日本が舞台だとは思うんですけども、日本らしい固有名詞というのが使われていなくて、そういう意味では、ね、海外で消化されるのも、まあ、されやすい作品なのかなと思いますし、どの時代で読んでも新鮮に読めるのかなというのは、ね、思いましたね。ちなみに大地さんは小川洋子さんを読んだことっていうのは今までありますか？うん、あれですね、博士の愛した数式しか読んだことないです。あ、そうなんです。ずっとあれ読みたくて、他、猫を抱いてなんだっけあ、海を泳ぐみたいな、はいはい、なんだっけ、あるよね。あります。あれすごい読みたくて、猫を抱いて象と泳ぐだ。はいはいはい。あれを読みたいなと思ってるんですけど、読めてないです。なんか名作っぽいよね。そうですね。積んどくになってますね。積んどくさえもしない。心の積んどくになっている。もうね、最初に、状態ですね、最初に読んだのは、博士の愛した数式で、うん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 、でその後、ブラフマンの埋葬とか、ああ妊娠カレンダー、芥川賞を取った作品とか読んで、うんうん、で結構ね、積んどくが多かったんですよね。で、猫を抱いて象を泳ぐもそうだし、人質の朗読会もそうですし、すごく読みたいなと思ってね、買ったままの本が多かったので、まあ、そういう意味で結構久しぶりに今回読みましたね。なるほど。うん。そう。小川洋子さんの小説ではないんですけど、数学者とか科学者にインタビューしている本とかあってですね、なんかそれもすごい面白かったんですね。うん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 。面白そうそれ。まあ、理系じゃない人でもなんか面白くね、読めるように書かれていて、うんうんうん。まあ、そういう対談本っていうのかな。なんかそういうのもね、すごい面白いなって思います。作家のインタビューって面白いよね。うんうん。私よりも全然三重さんの方が小川洋子に詳しいというところですが、ちょっと私の方からこの著者についてご紹介したいと思います。とは言っても多分、まあ、村上春樹に続いてみんなが知ってる作家ではあると思うので、このラジオで取り上げる中で言うと簡単に説明したいと思います。小川洋子さんはですね、1988年に作家デビューしました。で、91年に、妊娠カレンダーで芥川賞を受賞、2004年に博士の愛した数式で読売文学賞と、あと本屋大賞を受賞してますね。で、この本屋大賞が、まあ、確か初代ですね。初代本屋大賞受賞で、なんかこのニュースで結構私は小川洋子さんを意識した記憶がありますね。ああ、そうですね。なんかすごいなんか日本中でなんか話題になったの覚えてますね。ね。うん、なんか本屋大賞も結構今変遷してきて、うん、なんかいろいろ変わってはいると思うんだけど、うん、なんかこの時ってやっぱり一発目で、なんか新しい視点というか、新しい形式の賞だ、みたいな感じで盛り上がったよね。そう。すごい、もう話題性がすごかったのを覚えてますね。うん。うん、なんか、とりあえずもう本屋大賞っていう、なんかすごい賞に選ばれたっていうので。うん。そうだね。このすごい賞ができて、すごい賞に選ばれたみたいな感じだよね。そう、それのね、第1回で。でも近年ですね、小川洋子さんは海外で評価の高い作家になっております。まあ、こんなところかな。うん。まあ、大体皆さん、小川洋子さんについてはそんなに深く掘らなくても大丈夫かなと思うので。説明不要な人かなと思いますね、うん。もうそうですよね。日本でも大御所ですからね。ではですね、ちょっとあらすじを紹介しようと思います。まずですね、2019年度全米図書賞翻訳部門、2020年度英国物価国際賞、最終候補作、博士の愛した数式など、数々の話題作で知られる著者が描く生命に描く人間の悲しみ。記憶狩りによって消失が静かに進む島の生活。人は何をなくしたのかさえ思い出せない。何かをなくした小説ばかり書いている私も言葉を、自分自身を確実に失っていった。有機物であることの人間の悲しみを澄んだ眼差しで見つめ、空無への願望を美しく危険な状況の中で描く傑作長編とあります。で、やはりもう最初にもお伝えしたんですけども、英語訳が全米図書賞とブッカー賞の最終候補になって、
まあ、2019年、2020年、まあ、脚光を浴びて非常に注目されるようになったと、そういう小説ですね。まあこれ記憶がこう消滅していくって話で、なんかあの博士の愛した数式もね、記憶に関わる内容だったけど、こちらもそういう内容になってますね。じゃあ具体的にこの作品紹介していきたいと思います。でまずちょっとこの作品のですね、ストーリーに入る前に魅力を伝えたいんですけれども、まず圧倒的にこの小説をですね、この小説たらしめているものはですね、設定の良さだと思ってます。でまず記憶が消滅していく世界という設定があります。でこれどういうことかっていうと、あのある朝起きると、例えばですね、なんだろうな、私たちの生活で言ったら、コップが消えてるみたいな。コップ消えたら結構困んな。あるけど、あの、まあ、例えばコップだとしましょう。コップだとすると、そのコップに関する記憶っていうのが、もう一切抜け落ちるんですね。コップって名前は思い出せたりするんですけど、まあ、それも徐々に思い出せなくなったりするんですけど、これなんだろうみたいになって、で、それを、例えば水入れたり飲み物入れたりして飲むものだっていう認識がなくなるので、その使用用途もわかんないし、これ何のためにここにあんだろうみたいなのさえもわかんなくなるっていう状況になります。で、結果そのコップというものをですね、あのもう人々は破棄していくという状況になります。っていうのが一つずつこの、まあ、島なんですけど、島で進行していくということになります。で面白いのはこの記憶を消滅する人間、亡くなってしまう人間もいればごく少数なんですけれども、その消滅しない人間がいる。ずっとみんなは忘れてしまったけれども、失ってしまったけれども、持ち続けられることができる人間がいるという状況があります。でその記憶がなくならない人たちですね、この人たちはあのバレると、あのちょっとこのストーリーで詳しく話そうかなと思ってるんですけど、あの秘密警察という者たちがいて、記憶狩りというのがあって連行されちゃうんですね。っていうちょっとそういう怖さもありつつ、あのこの島では記憶が消滅する人と消滅しない人というあの2つの人種がいます。でここでちょっとやっぱり考えてしまうのは、この記憶、この小説における記憶というのは一体どういう意味を持つのか、一つずつ失っていく、消滅していく記憶っていうのは一体何なのか、何を表しているのかとか、でここにあの隠されているテーマとかは何なんだろうとかっていうことをちょっといろいろ考えてしまうなと思ってます。だからこれが結構この小説の肝であり、多分読んでる時ですね、魅了されてしまう部分だなと思ってますね。なんかそういう意味ではね、リアリティ系の話ではないんですよね。ちょっとそのね。うんうん、ああ、そうだね。うんうんうん。なんかあの幻想チックなところもあると思いますし。うん。あ、でも、設定のなんかベースというんですかね。なんか元には、あの、アンネの日記が あってですね。うん、あの小川陽子さん、中学生の時にアンネの日記を読んで、すごいもう影響を受けて。で、この、ひそやかな結晶だけじゃなくて、いろんな作品では、やっぱり戦時中のあのユダヤ人迫害のに連想させるような話とかね、あの書いてると思いますし、うん、秘密警察というのも、なんかね、すごく不気味な存在で、でも絶対的な力を持っていて、その秘密警察が人々から記憶を奪っていくっていうところとかね、人々を連行していくところとか、やっぱりね、その辺は、ねうん、なんか戦時中、そうね。そう。奪っていくっていうところとね、まあ、かなり重なるところがあって、うん、あの、問答無用で、あの、ナチスが奪っていったりする感じとか、うん、まあ、そもそも戦争が持つ暴力性みたいなのとかなり重なるところありますよね、うん、なんかこっちが望んでもないのにあの世界が変容していくみたいな感じもすごくあるし、うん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 、そうですよね。なんかそれを、ね、やっぱりこのなんかダイレクトにそのまんまじゃなくて、なんかこういう秘密警察とか記憶狩りとかみたいな形でなんか表現するっていうところに、やっぱりこのなんか小説のうまさ、あの設定の面白さっていうのは本当あるなとは思いましたね。うん、結構戦争と重なる部分があるんですが、その中でこのタイトルのひそやかな結晶ってとこなんですけど、これが何でしょうね、結構、まあ、本文中では全く明示されなかったと思っていまして、これは多分結晶って言葉出てきてないと思うんですよね。なんでこの読了後ですね、あれ結晶このタイトルの意味は何なんだろうみたいなことはちょっと考えてしまいましたね。ちなみにみえさんどうでした、このタイトル。そうですね。なんかそんなに意識はしてなかったんですけども、まあ、でも改めて考えると、あの、結晶って記憶のことを言ってるのかなともちょっと思いましたね。うんうんうん、やっぱりその、いろんなものの記憶がどんどん失われていくんですけども、うんうんうん、まあそれが一つ一つ、やっぱり繋がっていて、で、その、一つ一つのものが繋がっていくのが、まあ結晶で、で、その結晶がやっぱりその世界を表してるんじゃないかなと。やっぱそれが欠けていくと、なんか世界って成立しないんじゃないかなとかですね。なんかそんなことをちょっと改めて考えると思ったりはしましたね。そうですよね。なんか大地さんも、なんだろう。と思いました。うん。いや、まあでも同じですね。でもやっぱ記憶なんだろうなっていうところ、記憶について書いている、あの作品なので、
決勝ってのはやっぱ記憶に関わる部分なんだろうなと思ってるんですけど、でも決勝ってあれですもんね、なんかこう何かがこう集まって形作るみたいなイメージなので、だからなんだろうな、やっぱりあの奪われてしまってもこの記憶がどんどんなくなっていて、でもこれってあれじゃないですか、奪われるのってものじゃないですか、例えばなんかものに、まあそのものに、ま、関わる感情とかもなんか消えてしまうかもしれないけど、なんかそのなんだろうな、ちょっとそのものとは直接深く結びついてるけどちょっと離れたところにある思い出みたいな多分なくなってなくて、なんかそういうちょっとこのなんか奪われてしまってもなんか必ず残る部分みたいなのがそれぞれの記憶にあって、それがやっぱりこう集まってって結晶になってる部分っていうのがアイデンティティじゃないけど自分っていう存在みたいな感じなのかなってちょっと思いました。だからひそやかな結晶ってひそやかなっていうところと、そのなんか奪われても残されたものみたいな、記憶の中の奪われても残されてる部分、あの決して誰にも触れられない部分みたいなことをちょっとこう言ってるのかなと思ったんですけ ど、 結構ねラストがこれで解釈すると結構難しくて、うんうん、あのまあでも、うん、いいラストではあったんですけど、ちょっとそこの自分の中の整合性みたいなの取れてないなとか思いながら今話しながらちょっと思っちゃいました。ちょっと思い出とか、まあ、感情の伴ったものとか、うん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 、なんかそんなイメージですかね。うん、そうだね。なんか分かんないけど、俺たちも例えばたくさん小説読んでさ、読んできてるけどさ、あ、一冊一冊さ詳細に覚えてないじゃん、うんうんうん、ストーリーとか。でもその小説からさ感じたことってのは結構強く残ったりするじゃん。うん、そうです。そんなイメージ。あー、なるほど。なるほど。はいはいはい、うん、うん、なんか内容忘れちゃったけど、いやこれにこういう感じで心揺さぶられたんだよなみたいなのって、うんうん、なんか本棚とか眺めてるとたまに思い出したりするんだけど、うん、でもね全然細けい内容覚えてないし、うん、あれこれ登場人物最後どうなったんだっけみたいな、うん、なんかそういうことあるけど、でもあの感じたことはなんか残ってるっていうか、うんうんうん、そんな感じです。なるほど。これ伝わるかな。いや、いいですね。なんかまさかタイトルだけでこんな話ができてしまう。そうだね。なんか記憶とは何かみたいな、ね、話ですよね。ちょっとあのここ時間かけすぎてるけど、まあでもあの非常にこの小説読む上ではこのひそやかな結晶ってなんだろうって考えながら読むと多分広がると思うので、うんうん、なんか重要なタイトルだと思ってますね、うん、じゃあ2点目ちょっといきたいと思います。まあ設定の後というか設定にもちょっとつながる部分なんですけど、この小説が持ってる世界観とか空気感があの非常にいいです。ですね、ほんとこの静かな時間が流れている印象はあるんですけれども、でもあのその記憶警察じゃないや秘密警察かっていう存在がいたり、あといつ記憶がなくなるのかみたいな部分があるんで、なんか常に不穏な空気とか緊張感があの小説の中に漂っていて、なんかこれはですねこう読んでるとこう落ち着かない気持ちにさせてられますね。ただその中でもこの登場人物の主人公のあの女性の私とか、その彼女と親しくしているおじいさんとか、他の登場人物が結構出てくるんですけど、彼らがこうちょっとその一瞬一瞬ですね、少し穏やかな時間とか穏やかな感情を持つ時があって、それが逆にこの対比でめちゃめちゃ際立っていて、なんかすごく特別なものに見えてくる、そんな瞬間を描いてるので、ここの作り方はうまいなと思いました。でやっぱりこのあの失っていく記憶っていう設定の中にも、さっきもちょっと話してしまったんですけど、大切な思い出っていうのが絶対あるんですね。でそのことを感じさせてくれるような描写が結構あって、でそれがやっぱり失われてしまったっていうところが描かれているので、結構ここは切なくて辛い部分ですね。なんかまあこれはちょっと完全に個人的なあれですけど、なんか読んでるとですね、なんか自分も絶対失ってしまっただろうみたいな大切な思い出があったんだろうなってことはちょっとしんみり考えてしまう瞬間がありました。うんうん、最初の本読んでた時の印象がちょっと淡々と描かれているなんか印象があってですね、うんうん、なんかなんか消失はしていくんですけども、なんかそんなになんかそのそれが本当に大ごとなのかっていうとですね、なんか読んでるとなんかそこまでは思わなくて、で結構ねその主人公の日常生活のことが丁寧に描かれたりしていて、確かに穏やかな時間が流れてるなっていうのが、うん、あの最初の方の印象だったんですけど、まあ、だんだんでもねやっぱりあの主人公にとって失ってはいけないものが失われたりしていくようになっていくと、ね、やっぱ小説のちょっと展開もまた変わってくるっていうところで、特にもう最初の方のね、この雰囲気っていうのはすごい、なんかね、こんなにあの深刻な設定の話なのに、うん、こんなに穏やかな雰囲気なんだっていうので、ちょっとなんか後で振り返ると、なんかそういうあの、
空気感で小説を書いてるっていうのもまたすごいなと思いましたね。うん、そうですね、確かに。この最初のなんかあの導入というか、最初はちょっとね、あの私と母の話から始まるんですけど、そのあたりの感じは結構確かに淡々としてて、そこまで記憶が失われることに対して危機感みたいのはあんまりないですけど、徐々にね、ちょっとストーリーでも話しますけど、あのなんかより大切なものを奪われていく感じがあって、そうなってくるともう全然状況変わってくるみたいな感覚がありましたね。まあ、ちょっとそのあたりもちょっとストーリーで話したいと思います。うん、最後のちょっとこのストーリー入る前に魅力をの部分で伝えたいのはですね、これ小説内小説があるんですよ。この小説の主人公である私はですね、小説家で、で彼女が書いてる小説が途中に挟み込まれてきます。で一冊ですね、一本ですね、ほぼ丸ごとこの小説の中に読むことができるような形で提示されます。でこれはもちろんあの私が書いてる途中でどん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 書き進めていくうちにその章が読めるようになってくるって感じなんですけれども、これがあの物語と結構同時に進行して結構リンクする部分があってですね、で小説内小説もやがてちょっと結末を迎えるんですけれども、それも結構この小説の中でですね、良いまあ、スパイスというかいい要素になっていて、このまあ主人公私の心情というのをかなりストレートに表現しているあの小説内小説だなと思ってまして、これはまああのよくある作りではあるんですけど、たまに見る作りではあるんですけれども、この小説の中ではかなり成功してるんではないかなと思いました。うん、そうですね、小説内小説ってなんですけども明確に書き分けてないですよね。なんか主人公世界開業してるけどね、主人公世界と小説内小説の世界がなんか、ね、もう同じようなタッチで書かれてるんで、まあ、ちゃんと読んでればね、うん、あのどっちがどっちってわかるんですけど、ちょっとね気が抜けた時とかね、あれこれ今どっちの話してるんだろうってなったりする時があって、うん、まあ、ただそれがなんかね結構個人的にはね、この作品に関してはもうそれでいいんじゃないかなと思っていて、すごい中でこのね、なんか溶け合うような、なんかまどろむようなね、感覚になって読んでいくっていう、なんかね、まあ、よくわからないけどでも、なんか話が、あ、こういう風に進んでいくんだっていうね、感覚があってね、なんかそういう読み方ができたのも、なんか面白かった。なので、ね、この小説内小説のところは、あの、ほんと個人的ですけども、気をつけて、ちゃんと理解しないといけないっていうものでもないのかなとは思っていて、かなりそこの主人公が、あの、作中の主人公と、まあ、イコールみたいなものかなと思うので、うん。まあ、素直に、そう、まあ、小説内小説って、まあ、気づかなかったとしても、ね、まあ、読んでいけば、もうね、なんか、この作品を、なんか、純粋に楽しんでいけるなとは思いますね。そういう意味では、すごくうまく書かれてるなと思いました。うん、まあ、だいぶ同質化はするよね。そうですよね。でも、ただ、この小説内小説は結構デスマス調なんで、うん、一番最初できた時私びっくりしましたね。なんか急に誰かの語りが始まったぞと思って、うん、書いてる小説だって提示されず入ってくるんで、急にあ、なんか誰かの新しい視点から語られるのかここでみたいな、うん、ちょっとびっくりしたのもありますけど、でもその後は慣れていましたけど、うん、じゃあそんなちょっと魅力のあるひそやかな結晶なんですけれども、ちょっと私の方からですね、かなりかいつまんでストーリーを話していきたいと思います。で主人公である私が住む島では記憶が少しずつ消滅していくという状況にあります。で、ある朝起きると何かが消滅している時がある。で、消滅したものは物としてはその子にあるんですけれども、それに対する記憶とか感情みたいのが失われていて、まあ、何も感じなくなるんですね。で、名前なんかもうまく出てこなくなったりします。最初の方はちょっとまだ出るんですけど、で、消滅した瞬間はですね、何が失われたのかわからないが、まあそれに気づくとですね、すべて破棄しなくてはならないという状況になります。この消滅したものをですね持ち続けるということはこの島では禁忌とされています。消滅したものに固執していると秘密警察というものに捕まってしまいます。この秘密警察は、まあ、島の秩序を守るという名目のもと、消滅したものもですね残らず島から破棄することを、まあ、自分たちのタスクというか仕事としています。でそこにはですね例外はなく徹底した冷酷さがあります。またこの島にはですね一定数遺伝的な理由か何かなのか記憶が消滅しないという人たちがいます。で彼らはこの島で生きていくために記憶が消滅したふりをして他の人に紛れて生活しています。でもしですね記憶が消滅しないということが秘密警察にバレると連行され、まあ、明示されたいんですけれどもおそらく殺されてしまう処分されてしまうんだろうということが描かれます。ただ記憶がなくなったふりというのが結構ですね物によったらかなり難しくて、消滅したものがですねその人にとって大事なものだと結構すぐバレてしまうということがあります。で秘密警察はですね定期的に記憶狩りということを行ってこの記憶が
消えない人たちを見つけ出し、まあ、こんな状況もありながらもう秘密警察に怯えるこの島の人々たちはどんどんなんとなく追い詰められていくという状況があります。あのざっくりとした前段でも話しましたが設定の部分ですね。でちょっとこの状況を頭に入れながらこのストーリーの大枠聞いてもらいたいんですけれども、で、あの主人公の私ですが、この私の母はですね、あの記憶が消滅しない人でした。でこの私が幼い時にですね、そのことがバレてしまい、連行されたっきり帰ってこないという状況になります。その後ですね、父も死んでしまい、私は一人で暮らしながら小説を書いて生活しています。で私が書く小説はですね、何かをなくすことをしてしまう主人公ばかり出てくる、そんな小説を書いてます。で私はですね、動かなくなったフェリーで暮らすおじさんと親しくしています。この人とは家族同然の付き合いをしています。でフェリーはですね、船が消失したのかな、のでもう動かすことができない状況になっていて、もうただのなんか家みたいな感じになってますね。でこのおじさん整備士だったんですけれども、まあそのタイミングで職を失ってしまっているんですが、今はなんか別の仕事をして生きているようです。でこの島ではですね、自分が関わるものが消失しても次の仕事がわりかしすぐ見つかるというちょっと不思議な状況です。で私は自分が書いている小説をですね、あの出版社の担当編集者の R 氏に定期的に見せに行っていました。 R 氏はですね、結構不思議な方で、この私はですね、この記憶が消滅することに関していろんな不安を抱いているんですけれども、それを聞いてくれる存在でした。でやがてですね、 R 氏は自分が記憶が消滅しない側の人間であることをあの私に告げます。で私はですね、驚きながら R 氏を救いたいと思います。で R 氏のためにこのおじさん、フェリーで暮らしているおじさんと協力して、かつて私の父が書庫として使っていた小さな部屋をですね、 R 氏のための隠れ部屋とします。かつてちょっと秘密警察にも見つからなかったという経緯があるので、もうここしかないとあの私は思いますね。でこの小さな部屋でなんとか生活できる環境を整え、 R 氏を迎え入れようとします。で、無事ですね、 R 氏を隠れ部屋に招き入れることに成功した私なんですが、R 氏とまあ一緒にまあ同じ空間で暮らしてるわけではないんですけれども、あの基本的に R 氏の食事の世話とかはあの私がすることになったので、頻繁に会話することになり、あの記憶が残っているということに対してこの私の中でですね、様々な感情が渦巻いていきます。 R 氏も自分と同じように記憶がなくなってしまう、消滅してしまう得る人間であれば、こんな風に隠れることがないと思う一方で、そのことに対して憧れのようなものもあります。そんな折ですね、ついにあの小説がこの島で消滅してしまいました。でここから先ちょっとですね、だいぶあの物語の核心もう後半部分に差し掛かっていて、核心に触れていくので、マジネタバレ嫌いな人はちょっとここで止めてもいいかなと思います。ちょっと毎回このネタバレのアラートしちゃって申し訳ないんですけど、ちょっと気になっちゃうのでアラートしておきますね。でこの小説が消滅してしまったので、もちろん私は小説が書けなくなります。ただあの R 氏には全ての小説を処分するのではなく、あのもちろん今書いてる小説は残しておき、なんとか書くよと言われて、深夜机に向かいます。でまた小説家としての仕事を失った私にはですね、新しい仕事としてタイピストの仕事が見つかります。で偶然ですね、自分が書いていた書きかけの小説の主人公もタイプライターを使う人間で、その共通性にもちょっと惹かれていくというところもあります。で消滅はですね、どんどん進行していき、左足という身体まで及ぶようになってきました。で秘密警察の記憶狩りもどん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 厳しくなってきます。そんな消滅が進むこの島でですね、私と R 氏はどうなっていくのかということが、まあ、最後描かれて終わるという内容になっております。ちょっと最後はちょっとぼやかそうかなと思うので、このあたりにしておきたいと思います。こんな感じですかね。ね、結構ねこれ長い作品なんですよね。文庫だと400ページぐらいあって、うん、なんかゆっくりとなんかその話が進行していく印象ありましたね、うん、そうですよね。そのゆっくり度が心地よかった感じはあるんですけどね。でちょっとねラストについてちょっと話したいなと思ってるんですけど、まあ、ちょっととはいえ結構確信の部分があるんで、もう端的に行きましょう、うんうん、ここはラストどうでした？腑に落ちました？なんかどういう印象を持ちました？ラストですよね。うん、なんか俺、うん、ちょっとあこういう終わり方するんだみたいな、うんうんうん、ちょっと意外だった感じはします。はい、うん、なんかなんだろうな、なんて言っていいんだろうな、なんか解釈の幅があるのはすごく好きなんですけど、うん、ダメだ、ちょっとあれだな、すごい結末についていっちゃいそうになるから、もう1点2点するかと思ってました。それはね僕も正直思ってました、うんうんうん、なんかラスト、まあ、やっぱりなんか正直そのもうハッピーエンドとかではないんですよね。そうですね、うん、ハッピーエンドではないですね、うん、じゃああれかな、三重さんあれかな、ちょっとここまでじゃなくて、うんうん、もうちょっとなんかハッピーに終わると思ってた。あ、そうです、もうちょっとなんかね違う展開を、うん、あの
そんな。わかるわかる。多分同じ感じだ。もちろん予測なんてしないんですけど、うん、読んでるときに。そう。うん、まさか、うん、こうやって終わってしまうんだって、ちょっとびっくりしました、最後。大地さんが言うように、うん、もうちょっと、ね、違う展開、まだ、ね、先にあるんじゃないかとか、その最後に行く途中で違う展開になるんじゃないかとか。いや、ちょっとこれ、ネタバレになっちゃうけど、ほんとその小説内小説とさ、最後リンクするじゃん。うん、そうですよね。感じが。そこが結構、ゾバッとした部分だなと思って。うんうん、だから、なんか、それを、なんだろう、小説内小説のラストと、重なるんですけど、うん、なんか、そうではない、最後をなんか望んでいた気がする、うん、俺を読みながら。ね、なんか、だから、きっと、うんね、読み終わった時になんか、すげえもやっとしてしまったというか。あ、いい意味でね。なんか、小説としての終わり方としては、すごく綺麗に書かれてると思います。綺麗だよね。で、やっぱり、ね、大地さんと同じで。なんかね、どうね、だから自分が望んでいた、ちょっと終わり方とは、ちょっとね、あれこれ違うんじゃないかって、ね、確かに、最後行き着いた時に思いましたし。ってことは、これやっぱ狙ってたのかなこういう、読み手にこういう気持ちを、うん、そうですよね。持たせることを。でも、まあ、小説内小説と同じ終わり方をしたってことは、この終わり方を、この私は、もしか受け入れてたのか望んでいたのかわからないけど、主人公の私は自分の小説でも同じような終わり方をしてるわけだから、望んでいたのか受け入れていたのかちょっとわからないけど、まあ、何か覚悟はあったんだろうなってちょっと思いますよね、うん、じゃあちょっとですね、他のちょっと印象に残ったところを話していきたいんですけれども、私は個人的にですね、まあ、ちょっと物語の後半なんですけれども、身体が消滅していくんですよね、記憶が。一番最初は左足だったんですけど、この時の描写がすごくて、左足失っちゃったから左足動かせなくなってるっていうこの話とかが出てきて、で、それを割とこの島の方々は淡々と受け入れていくシーンもあって、怖いなってほんとちょっとここはほんと思ったんで、すごくゾッとした、なんでしょう、ポイントでしたね。これとかね、なんか結構決定的な、なんかこの物語のこのターニングポイントだったなと思っていて、まあ、小説が小説するっていうこともそうだったんですけど、身体が失われていくっていうのは結構すごい、この小説の中で危機感をどんどん煽っていく部分ではあったなと。確かに。ちょっと思いますね。うん、まあ本当ね、終盤の出来事なんですけど、で、その段階ではね、結構主人公の周りではもう、状況としてはね、なんかだんだん厳しくて、人がね、亡くなっていったりとかもあって、で、さらにね、そこから、まさか身体まで消えるっていう、そんなことが起きるんだっていう、ね、なんか左足が消えたら、やっぱりすごい、なんか体を動かすのが難しかったりするんですけど、なんかそういうのをね、ちゃんと丁寧に描いてるっていうところが、また、描き方が面白いなとは思いましたね。うん、なんかね、左足失ったらどうなるんだろうっていう感覚的なところとかもね、書かれていて。これほんとどうなってんだろうな、もうちょっと、次々ね、ちょっと、身体の部位が失われていってしまう状況になってくるんだけれども、どうなってんだろうな、みたいな。あと、まあ、ちょっと、私が印象に残った部分、先に話しちゃうと、結構ほんとこれも後半なんですけど、371ページで、まあ、R 氏の方に、記憶が消滅しない R 氏に、私とおじさんは、なんとかその、消失してしまったものを思い出してほしいと。いう話をされて、消失してしまったものを改めて R 氏から紹介されたりとかして思い出すきっかけになったりするんですけれども、その中で371ページでこのおじさんの言葉がすごく私印象に残っていて、なんかいくら素晴らしいことを思い出しても放っておいたら誰の目に触れることもなくそのまま消えてしまいます。自分自身でさえ記憶の正体を掴んでおくことはできません。証拠が何も残らないんです。それでもやっぱりあなた様がおっしゃる通り、消え去った者たちを無理やりでも引きずり出した方がよろしいのでしょうかって言っていて、ここのなんかどうしようもない切なさみたいなのがすごくて、なんかなんだろう、この溝の消滅しない人間と消滅してしまう人の溝もそうなんですけど、なんかやっぱり記憶って自分たちもやっぱりすごく曖昧なもので、なんかそれをこう共有するのってほんと難しいなって、ちょっとこのセリフを読んで、言葉を読んで思ってしまって、同じ経験したとしても違う記憶がそれぞれあるわけで、で、これが向こうに残ってるかどうかなって、自分がその時の記憶大切だったけど向こうに残ってるかどうかなんて分かんないし、逆もそうだし、向こうからすごく大切な記憶として自分とのなんか思い出が残されてたとしても、それを自分が忘れてしまってる可能性とかあるしっていうことをなんかいろいろ考えてしまう一文で、結構なんか揺さぶられましたね。そうですね。で、今の、ちょっと大地さんの話聞いて思ったのは、まあ、この小説だから、今のね、大地さんが言ったセリフが、まあ、出てきたのかもしれないんですけども、意外となんか自分たちの、なんか世界でも案外近いのかもしれないなと思っていて、なんかその、まあ、特に自分自身ですね、記憶の正体を掴んでいくことはできないと。証拠が何も残らないっていうところとか、なんか、そんな
ことを意識してなかったんで、なんか案外もしかするとね、ここで言ってることって、その、小説だとそれが奪われるものとして描かれているんですけども、その自分たちの日常で当てはめると、なんか本当は素晴らしい、まあ、思い、記憶とかね、あっても、意外とそれを、まあ、どこまで大事にしてるんだろう。だから逆にちょっと、ね、自分たちの今、まあ、自分ですね。なんか自分をちょっと、ね、なんかね、見つめてしまうようなことをちょっと思ってしまいましたね。確かに。そうですよね。じゃあ、みえさんなんか印象のこととかあります？そうですね。いくつかあるんですけども、まずちょっと一つ、この疑問に思ったのは、この R 氏っていう人ですね。うん、名前の表記なんですけども、R 氏っていうのがアルファベットの R で、うん、この登場人物に名前がそもそもないんですよね、この作中。まあ、乾教授という人はね、出てくるんですけど、ちゃんと名前がついてるのってその乾教授ぐらいで、私とかタイピストとかも、タイピストはね、小説ね、小説ですけど、ね、なんかそのおじいさんとか名前がなくて、で、R 氏も、アルファベットの R って、なんでこういう名前表記なんだろうっていうのは、ちょっと、ね、気にはなりました。イニシャルですよね。そうそう、うん。確かに。でもなんかそれが、ちょっと俺的にはなんか日本っぽくなくてすげえ良かったけど。うん、そうですよね。ね、なんか日本のね、まあ、ある島が、まあ、舞台とは思うんですけどね、全然なんか日本っぽくないっていうか、うん、まあ、そんな雰囲気は、ね、ありますし、うん。あとは、やっぱ印象に残ってるのは、これはね、82ページに出てくる。主人公とおじいさんの会話なんですけども、あそこで秘密警察とかですね、記憶返りとかっていう、その消滅のエネルギーの凄まじさに対して、島で作ることができるはもうささやかで頼りげないものばかりという、なんかそういう会話をしていて、ここがちょっと印象に残っていて、まあ、その設定考えるとですね、やっぱりこの秘密警察とかがいるこの状況ってもうかなり厳しいはずなんですけど、でもそれでもこの私とかおじいさんとかの生活には穏やかなところがあって、で、それはなんでかなと思うと、やっぱりこの特に私とかおじいさんが周りをすごく大切にしていて、で、このささやかな生活ですね。で、ささやかな生活っていうのはこの小説でやっぱりずっと書かれている、なんかその、日常の暮らしの部分になるんですけど、なんかそこをね、大切にしてるっていうのがあって、なんかね、この、やっぱり、ね、この小説の設定考えるとね、本当に、危険な世界なはずなんですけど、その中で、この、島が作り出すことができるささやかな、部分っていうのを大切にして、なんかそのね、穏やかな空気感を提示できてるっていうのが、なんかね、すごいなというのは、読んでて思いましたね。なんか結構絶望感があるけれど、まあ、そのね、奪われていく中でもなんか生きていくみたいな感じですよね。うん、なんかその、消滅していくもののスピードと、うん、なんか島が作られるもののスピードが全然違うっていう、うん、話なんですけど、まあ、食料とかね、特にね、なくなっちゃうとさ、うん、限られていくからさ、食べるものっていう意味でも大変になってくるんだけど、進行するにつれて生きることが限られていくっていう感じはすごく、まあ序盤からだけど怖いなと俺も思ったとこですね。あとは284ページの主人公と R 氏の会話なんですけども、ですね、その島で小説が消滅したんですね。で、小説を書いていた主人公にとってはすごい、もうかなりの痛手で、で、ちょっとこの先どうしようかというところで、ちょっとですね、弱気になっていたんですけども、ただここでですね、R 氏、まあ、R 氏っていうのが編集者の人なので、やっぱり思うところがいっぱいあって、で、主人公に対して、もう君は小説を書き続けるんだということをですね、言うセリフがあって、で、主人公もね、書いてきた原稿とか、ね、もう燃やそうとね、したりとかね、考えたりするんですけど、原稿も燃やしちゃいけないと、ね、小説を書き続けるんだって言ってです、ね、叱咤激励するシーンがあって、ここは僕読んでてね、急になんかね、この R 氏の言葉に、だから、ね、僕の方がちょっとね、なんか、ちょっと叱咤激励受けたような感覚になって、なんかちょっと気持ちのスイッチが入りましたね、この小説読んでいくときの。それまでね、ちょっと穏やかな。まあ、穏やか一辺倒ではないんですけど、ちょっとのんびり読んでいたところで、急にね、張ってね、なんか目が覚めたようなシーンで。これいいよね。結局、このね、もう、私は小説が消滅してしまったので、その文字のつながりっていうのが、なんかこう、関連した意味として捉えられなくなってしまっていた状況で、でも、一文一文書き始めるっていう。で、そして小説が完成するっていう展開があって、ここは結構、俺は、心打たれましたね、うん、なんかそうですね、うん、わかりますね。で、この後ね、小説内小説のタイプライターの話とかもね、やっぱり出てきたりするんですけども、うんうん、やっぱそこをね、読むとよりね、なんか感慨深さっていうのが出てきますね。これを主人公ね、同時進行で書いてるんだなって、ね、やっぱりちょっと思ったりすると、うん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 、
いや、なかなかね、やっぱり、そう、まあ、すごいいい展開の小説だなと思うんですけども、やっぱね、途中にあったこのね、うん、R 氏の言葉っていうのは、ね、その中でも、ね、なんか印象深さっていうのがありましたね。このやっぱ小説内小説が、まあ、ちょっと最初にも話したけど、いや、いい設定ですよね。うん、これはね、うまかったな。そうですね。じゃあ、いつも通りですね、感想とどんな人に読んでもらいたいかお話しして終わりたいと思います。で、私ですね、この作品なんですけど、ふとこの25年前というか書かれたのが年代を考えると、作者の小川陽子さんがですね、これ30代前半で書いてる感じなんですよ。それを考えるとさ、ちょっとこの完成度やばくない、うん、なんか。そうですね。すごいな。うん。ちょっとびっくりするよね。だから、そういう意味でもなんかやっぱすごい作品だなと思ったし、やはり、初めにも話しましたけど、まあ、時代が変わってもですね、読まれる作品だなと思いました。で、海外での評価も高いっていうのも頷けますし、やっぱりこの、改めて今映画化の話とか出てるっていうのも、すごく、納得がある話です。で、これ読了後ですね、ちょっとラストについてはいろんな人絶対語りたくなるので、やっぱ読書会向きの本だなと思いました。このあたりはちょっと多分いろんなテーマでいろんな語りができるので、いろんな人と話せる作品なんだろうなと思います。で、やっぱりそういうちょっと、こう、いろんな解釈ができそうな作品が好きな人と、あとやっぱこう圧倒的に世界観がすごかったので、こういう、ちょっと我々の現実とは違う世界観に触れたいという人にはおすすめだなと思いました。そうですね。僕は結構複雑な小説だと思いまして、世界観としては穏やかな日常が描かれているパートもあって、で、小説内小説とかあったりして、なんか読んでいくと、なんか最初の方に言ったのまどろむような感覚っていうのがあって、うんうんうん、ちょっとね、ぼんやりとした作品として読んでいくこともできたんですけども、まあ、ただこの作品には秘密警察が出てきたり、すごく第二次世界大戦とかでそのユダヤ人迫害にと重なるような描き方もあって、うん、なんかすごく緊張感を持ってよ読むところもあって、なんかそうなるとですね、なんか最初に言ったまどろむような読み方っていうのがだんだんできなくなってきて、そういう意味ではね、ちょっと、ね、最初ふんわりと しているなと思った世界観と、こういう緊張感があるなという世界観がなんか同時に描かれているような気がして、やっぱ、ね、なんかすごい作品だなっていうのをですね、なんか思いました、ね、で、読み応えのある長編なので、ちょっと、日常から離れたい時とかですね、まあ、読むと逆に日常が大切に思えてくるようなですね、なんかそんな感覚になるのではないかなと思いますので、まあ、ちょっとですね、自分を、どこか遠くに置きたいとか、逆に自分を見つめ直したいなとかですね、なんかそんな気分の時におすすめな作品かなと思います。うん、そうですね。結構現実逃避はできる気はする、これ。変わった世界に入れると思いますね。じゃあ、次回告知で終わりたいと思います。次回はですね、ローベルト・ゼーターラーの野原を、ご紹介します。お楽しみに。番組の最後になりますが、メルマガ会員を募集しております。メルマガはですね、無料版、有料版とありまして、無料版は毎回のエピソードで長すぎた部分をカットしてお届けしております。これはもっと我々のエピソードを聞きたいという人のためにやっております。で、有料版はですね、ちょっとサポーター特典という形になっておりまして、まあ、ちょっと我々を応援したい人のためにやっております。で、ささやかな御礼にもなっていることが分かんないんですけれども、我々の日記のような編集後期を、毎週毎週お届けしております。詳しいことは番組概要欄に記載しておりますので、そちらご確認ください。で、番組の感想やリクエスト、またこのラジオを聞いて紹介された本を読みました、読み返しましたなどございましたら、ハッシュタグ空飛び猫たちをつけて教えていただけると嬉しいです。Twitter やインスタのですね、DM や投稿などでお待ちしております。番組情報欄にですね、あとお便りフォームも載せておりますので、お便り会もやってますので、ぜひぜひそちらご活用ください。で、この番組気に入っていただけましたら、積極的に拡散共有していただけると助かります。ではまた来週。ありがとうございました。